足元は入り口は中南で、はい、B コンプ、マルチコンプで、はい、定番の、はい、で今度は TDC の、はい、オーバードライブ、はい、この TDC のオーバードライブは結構 EQ が、はい、4バンドついてて、すごいローが薄くならないで、この今ちょっと薄めに作ったんですけど、これもっとモリッとできるんですね。あんまり音痩せしないという、うん、感じ で音もすごい気に入って。基本的にはレコーディングでも使用されたのだいたい同じなんですか？はい、そうです。人のバックの歌バックとかだとちょっとまた全然違うんですけど、今回僕のアルバムはほぼこれ、この、セットでいってますね。このこういう感じですね。こういう感じので、あとちょっと EQ をこうねいじったりとかしてやってますね。でこの甥っ子の、はい、気になってますけど、これだと今何もかかってないですね。コンプだけなんですけど、これが入ると、という感じなんですね。これ要は音に艶が出て腰が出るというか。歪むっていうことですね。さんはその作られてる方なんですか？キット、いや、キットがあって、それで作ったよっつってもらったんですけど、はい、うん、まあ器用に作ってくれましたね、いい感じで。で、分かった、試しに使うよって使ったら、はい、結構これいいな。あとは散々ですね。まあ、いろんな使い方しますよね。こういったスラップやるときももちろん使うし、ね、このベーシックで例えばまあバッキングだと普通のロックの音だと、もうこういう感じで、あとソロのときにこのオーバードライブ踏む。あとこれディレイなんで使ったり使わなかったり。